こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。テプンソインはダライラマ法に教授祈願とともにジェジャミャン中義の黄金の玉座を奉納しました。次期チベット総選挙に約10万人が登録しました。チベット亡命議会はデリーで宗教間記念式典を開催しました。トマギャリ大臣がカナダカ州内務大臣を表敬訪問しました。欧州議会チベット問題議員連盟が中国による大勢のチベット人の逮捕を非難しました。チベットハウスジャパンは在日チベット人向けチベット理解促進ワークショップを開催しました。世界中のチベット人がダライラマ法のノーベル平和賞受賞36周年を祝いました。今週水曜日、ディプンソインよりダライラマ法に対し、ジェジャミャン中義の黄金の玉座が奉納されました。南インド・モンゴルにあるディプンソインで行われた公式の玉座式では、ディプンソインのトゥクテンリンポチェ及びディプンゴマンソインとロセリンソインのザスラがジェジャミャン中義の金土像を法に献上し、深い敬意と感謝の意を表しました。また、デプンソインによるダライラマ法の教授祈願法要も執り行い、たくさんラットソインのザスラが同ソインを代表して法に法輪を献上し、さらなる敬意を表しました。デプンソインは、ソンガバ大師の最も高名な弟子の一人である、ジェ・ジャミャチュイゲタシパンデによって1416年に創建されました。ジェ・ジャミャチュイゲタシパンデの黄金の玉座はダレイラマ2世であるケンデンギャツ法からダレイラマ13世のトゥテンギャツ法に至るまで歴代ダレイラマによって封建され、受託されてきました。今回もその伝統を継承し、デプンソインの要請によりダレイラマ法が同黄金の玉座に正式に着座する儀式が執り行われました。式典には主要総員の座す最高司法委員、チベット亡命議会議長、公安大臣、チベット亡命議会議員のほか、多数の僧侶及び在刑者ら数千人が参列しました。ロサン市選挙管理委員長は2026年主席大臣及び第18期チベット亡命議会選挙の有権者登録者数が合計9万1042に達したと発表しました。このうちインド、ネパール、ブータンからの登録者は56,749人、海外からの登録者は34,293人でした。今週火曜日、中央チベット政権選挙管理委員会は記者会見を開き、有権者登録の最新情報について説明するとともに、実施してきた啓発プログラムの概要を報告し、今後予定されているチベット総選挙に関する諸事項について報道陣に説明しました。委員会は地方選挙管理委員及び選挙担当官に求められる行動祈願並びに今後の選挙の円滑な実施を確保するために一般市民が遵守すべき責任を定めた8つの補足ガイドラインを発表しました。また、選挙管理委員会は亡命チベット人検証及び同委員会の選挙規則規定に違反したとして2025年から26年度主席大臣候補者タシトキル氏の投票権及び立候補資格を剥奪する決定についてメディアに説明しました。先週金曜日、チベット亡命議会はデリーのラージガトにて8つの宗教的伝統の代表者らを招いた宗教間祈祷会を開催しました。開会の挨拶でキンボスナムテンベル議長はダレイラマ法が普遍的責任の促進、宗教間の調和、そして文化や国家を超えた平和のメッセージに生涯を捧げてこられていることを強調しました。バハイ教、仏教、クリスト教、ヒンドゥー教、イスラム教、ユダヤ教、パルシ教、シーク教の各代表者はそれぞれの宗教的伝統に基づいて祈りを捧げ、多様性における一体性と宗教間の相互尊重を示しました。インド全政党チベット問題議員連盟はチベット亡命議会と連携し、ダレイラマ法の90歳の誕生日を祝賀し、インド議会の両委員から超党派の議員が集結しました。ケンボスナムテンベル議長は演説でチベット人に対する揺るぎない道徳的な指導力と寛大さに対し、インド政府と国民への感謝を表明するとともに、議員らに継続的な支援と連帯を呼びかけました。また、チベット人への支援、ダレイラマ法の90歳の誕生日祝賀、法の精神的、文化的遺産を認めることなど、5つの決議が満場一致で採択されました。
超チベット政権公安省のドマゲリ大臣は先週金曜日、カナダ州内務大臣であるジ・プラメシュワラ博士を表敬訪問しました。会談で大臣はインド政府の2014年チベット再定住政策に沿い、チベット難民の生計維持に向けた揺るぎない継続的な支援に対し、カナダ州政府に心からの感謝の意を表しました。また、州内務大臣をモンドゴド及びダラムサラへ招待するとともに、今後数週間以内にモンドゴドにてダライラマ法との意見を希望する意向を伝えました。先週木曜日、欧州議会のチベット問題議員連盟は、チベット東部カム地方カシ村における違法金採掘に抗議する平和的デモに対し、約80人のチベット人が一斉逮捕され、通信遮断が実施されたとの報道に対し、深刻な懸念を表明しました。共同議長らは平和的な環境抗議活動を犯罪視する姿勢を強く非難し、これは表現の自由、平和的集会の自由、環境保護を含む基本的人権の重大な侵害にあたるとして強く批判しました。さらに同連盟は報じられた弾圧措置に関する公正で透明な調査を求め、中華人民共和国に対し拘束されているすべての人の釈放を強く要請しました。先週土曜日、チベットハウスジャパンは日本在住の若いチベット人20人以上を対象に、チベットへの積極的な人権擁護活動の重要性と文化的アイデンティティの強化を強調するワークショップを開催しました。このワークショップは参加者が振り返りや意見交換を行い、中央チベット政権にどのように前向きな貢献ができるかを探る有意義な場となりました。チベットハウスジャパンのツワンギャブアリア代表は、チベット本土における最新の人権状況について洞察に富んだ説明を行い、チベットの伝統、文化とのつながりを保つことの重要性を強調するとともに、チベット社会と日本社会との関係をいかに深めることができるかを考えるよう促しました。このワークショップは、若いチベット人たちが自らの文化を守り、人権を大切にし、異なる地域やコミュニティの架け橋となるために、自分たちの役割を改めて理解する事業を得た機会となりました。先週、フランス及び周辺地域に居住する約800人のチベット人がパリにてダレイラマ法のノーベル平和賞受賞36周年記念を文化公園で祝いました。第17期チベット亡命議会議員のトゥテンギャツ氏とブリュッセルチベット事務所のリンチンゲンガン代表が衆議院として出席しました。ベルギー・アントワープのシェレブナミゲ週末学校でも記念行事が開催され、欧州チベット連絡官のドゥンルイゲブ氏が主賓として出席しました。韓国のチベット人コミュニティは平和、宗教間の調和、そしてチベット及びより広い平和の伝統への理解を深めることを目的として、調和の道、平和の光をテーマに第4回平和セミナーを開催しました。同セミナーには宗教指導者、学者、パフォーマー、多様な背景を持つ参加者が集い、対話、考察、学びを深めました。プログラムはダレイラマ法14世の生涯と題した写真展、儀式、学術講演、参加型セッションなどで構成され、人々が考えを振り返り、議論できる総合的な場が設けられました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。